ベストアーティストミーツエンサイのシムナモグシシリュー same numbers に批判殺打を許せない。ナブルバシシリューが2日休日放送の音楽特番ベストアーティストミーツエンダイネシープ日本テレビ系に出演しほぼ全員となる三式流名で3節出すシングル same numbers を披露した。写真ほぼ全員の三室流名で公主戦したナグイバンシシー流。この日はインフルエンザ療養中のワーキジュンで失去国未症と苦気王のため活動休止中の竜騎将長金リアツニを除く1000メンバーが出演。アヌシリュウジ西期日に行われた三騎将塾母子距離への卒業コンサートで着用していた黒をキャッチョウとした衣装でのパフォーマンスとなった。掃除三種流名がステージいっぱいに広がり、一面で寝やれぬダンスをしゃみせる草に視聴者からはまさに圧巻。人数多いと波力と華やかさが増すね。すっごい綺麗でした。といった声が寄せられていた。